諦めることですね。で、結論として、まず受け入れましょうということですね。何かというと、仕方ないじゃないですか。で、これって世の中見てるばっかりですけど、世の中にどんなに素晴らしい人がいたとしても、どんなに世の中に貢献したとしても、それでもめちゃくちゃやっぱ叩かれたりとか批判されたりしていて、で、例えば典型的な例とかで言うと、ソフトバンク社長の孫さん。で、孫さんってすごい経営者じゃないですか。で、今ソフトバンクグループって、時価総額、会社のその規模とか売り上げで言うと、日本2位とかですよね。トヨタの次ぐらいじゃないですか。で、それを1台で作り上げた孫さんってめちゃくちゃすごいし、でもそれだけじゃなくて、今でもどんどんリスク取っていろいろ挑戦したりとか、あと東日本大震災が来た時に、確か個人で100億円ぐらい寄付とかしてますよね。まあ、それぐらい世の中にこう雇用を生み出して、日本の企業の活性化にもこう貢献をして、で、それで、大型の震災が起きた時はちゃんと寄付もしてみたいな、まあ、それだけ素晴らしいことをしていても、それでもソフトバンクのなんかその株主説明会とか、まあ、そういう孫さんがこう、前に立って話す機会があったりすると、ボスなんか在日だから出ていけみたいな、まあ、こういうなんかめちゃくちゃ差別的な発言されたりしていて、まあ、すごいひどいなっていうふうに僕は思います。まあ、なので、こんな感じで、まあ、どんなに素晴らしい人でも、まあ、どうせ嫌われるんですよね。だから、まあ、仕方がないなっていう、まあ、それを常に、人生の、なんていうんですか、当たり前のこととして受け入れていく、まあ、これがすごい大切なんじゃないかなと思います。まあ、ただ、こういった話をすると、まあ、なんていうんですか、たまに言われることとして、まあ、確かにそれはわかるけど、ただ私の場合はなんか嫌われることが多い気がしますみたいな、まあ、こういう相談を受けたりするんですね。で、それに関しては、まあ、結論として、まあ、嫌われることが多い人っていうのは、それちょっと勘違いだと思うんですけど、シンプルにその人って、目の前の相手の感情を読むのが得意なんじゃないかなと思っていて、僕とかだと目の前の相手の感情を読むの結構苦手なんですよ。だから嫌われてもなんかそこまで気づかなかったりはするんですけど、一方でその目の前の人の感情を読むのが得意な人っていうのは、まあ、ちょっとの変化でそれを察してしまうわけじゃないですか。で、これってある意味でメリットかもしれないんですけど、またある意味でデメリットですよね。その感情がちょっと動いたのが分かるんだったら、まあ、それに寄り添うこともできるじゃないですか。でも一方で相手が自分のことちょっと嫌いになったなっていうのが分かったら、それすらも分かってしまうわけじゃないですか。だからそういう人っていうのは嫌われやすいんじゃなくて、目の前の相手の感情を読みすぎてしまっている。まあ、これはまあ生まれつきそういうのができてしまうので、まあ、仕方ないのかなっていうふうに思ったりしていて、まあ、ただ一つだけちょっとメリットのある話をしておくと、まあ、そういった目の前の人の相手の感情を読める人っていうのは結構クリエイター向きらしいですね。確かメンタリスト大吾さんの動画に出てたというか言っていたと思うんですけど、まあ、そんな感じで何かを作っていく作業とか、まあ、創作系の活動ですね、そういうのが得意な傾向にあるらしいので、なんかそういうまあ嫌われやすい人とか相手の感情を読みすぎてしまう人っていうのが、まあ、そういった何かものづくり系とか、まあ、ブログとかでもいいと思うんですけど、YouTube もいいと思うんですけど、そういう活動をしていくとまあいいんじゃないかなと思ったりしてます。はい、続いて2つ目ですね。人から嫌われた時の対処方法の2つ目っていうのが様子を見ることですね。